今日は本栖湖キャンプ場に焚き火をしたくてやってきました。この道をまっすぐ行くとキャンプ場の入り口があります。今日は天気も良く絶好のキャンプ日和です。湖の売店近くには自動販売機があり、こちらで飲み物を購入していってもいいかもしれません。この日のためにカインズホームで焚き火台と薪を購入しました。焚き火台はコンパクトに折りたためるものを選びました。今回この焚き火をしてみて、薪が結構必要だなと思いました。こんな感じかな。マシュマロの断崖一瞬で溶けました。薪は意外と使うので多めに持ち歩きましょう。ホタテとキノコのホイール焼きです。下にあるのが焼き芋です。今回は壊れかけの椅子があり、その部品を使わせてもらい夜間を吊るしてみました。これが壊れたベンチ椅子です。沸いたお湯をマイボトルに入れておきます。
今日は天気がいいのでお客さんもまあそこそこいます。このキャンプ場は木が多いのでハンモックを利用している方も結構います。今は結構燃えていますが、油断すると火がすぐ消えてしまうので注意です。やばい、ホイル焼きが大丈夫か。あまり火が強いとアルミホイルがなんか焼けちゃうからね。ではホイル焼きのホタテを食べてみます。なかなか美味しくできています。やはり貝類を入れると味が美味しくなりますね。自宅で栽培のししとうを焼いてみました。火が強いので焦げそうです。おー、なんか落ちてくるぞ、風で。すげえ。おー、このタイミングで肉を焼かないと焦げるから。何？うわ。夜間まで火が届いてないよ。高温でいいんじゃない？高温ね。すぐこれになっちゃうからな、ね、炭の方がもっと楽だね。うん。どう？大丈夫そう？もうちょっと焼かないとダメ。ちゃんと入れるよ。てる？そっちについたよ。さっきの入れたやつ。やばいな。
焦げないように気をつけないと。俺の足がギャギャーン落ちてる。来た来た来た。うわ来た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 。やばいやばいやばい。避難しそうに行く。これもいいよ。うんちょっと待って。お湯沸いたよ。これコーヒーセットしてくれる？汚いんだよ。入れていいよ。もうない息？ある。2個。うちらが一番地味そうだっそう？うん他はみんな本格的だった？た。本格的っていうか、やっぱなんかタープとか吊るしてあるとそれなりに見えるんだなって感じだった。だってタープつけるとプラス500円とか言うんだ。で設置するとまたさ、あれだよ、片付けるのも大変だし、雨も降らないし、いいかって。雨が降りそうだったらやっぱタープつけないといけない。日差しが強いわけでもないし。ここだといいよね。車さ入ってきてさ、自然の中でできるじゃん。ここあれじゃない、湖見えないから穴場なんじゃない？そうだよね。
なんで本栖湖なのにさ湖が近くに見えないんだろう。これあんまり入ってなかったんじゃない？うん、そうだからもう撮る。意外にこのグローブが楽、すごい楽でいいや。役立つ。もうこんな汚くなっちゃったけど、でもなんかさ、どこに場所どこでもいいっていうからさ、なんか逆に困っちゃうよねこれ。トイレがもうちょっと綺麗だったよね。ここに書いてあるね。ほい。バーベキューで焼いておいしい。Thank you。それ焼くの？どれぐらい焼けばいいんだろうね。あっという間に焦げちゃうからさ。ちょっとなってる。これぐらいでいいのかな。やばい、火ついてきた。もうちょっとやった方がいいみたい。あ、そう。うん。ちょっとこれ燃やして。ここにいると携帯あんまりいじんなくていいからいいや。今日はね。来たの何時ぐらい？9時半ぐらい？そう。もうちょっと早いか結構あっという間だよね。芋やった方がいいんじゃない？ほらほらほら、急に急に開けちゃうんだよ。ほら気をつけないと。難しいなマシュマロ焼く。急になるでしょ。これ焼けすぎだ。本当だ、丸焦げだ。ダメだもう。うい焼いちゃえ。ここ残骸かなマシュマロ。なんでどうしちゃうの？炙って食べるんじゃないの？炙って食べる？そうだよ、もう一回焼いてから食べる。あったかいよ。え、そう？あったかい。で、真っ黒にしあららら。だってもうずいぶん時間が経ってるじゃん。下に置いといたからよかったもんな。た。あれ、程
どよくあったかいでしょ。うん焼いた後は下に保管すりゃいいのか。ありがとう。うこれも何気にちょっと邪魔。それで役に立ってたんだよ。うんだからこれもありがとう。かなり役に立ってるそれ。こっちから撮るとすごい綺麗だよ。こっちから上がってみる。あったかい。え気持ちいい。ちょうどいい暖かさだ。じゃあ取り行ってきます。これもうちょっと待ここが甲州峠です。あんまりないね。